京都大学大学院工学研究科修士課程修了。医学部の下ですとか2番手だったところで、電子黒板指で板書するしか手に使わないでやるし、和服の数学やる人ってほとんどいなくないですか。当時に白あり、寸大に長島、広州は以前からコンスタントに締め切りを出していたが、2016年からさらに人気が上がり、毎年締め切り行動を出して、はい、こんにちは。必須事項まとめ 1A は48、今回は02、構成はどうなってるかというと、Hello there、 始まりました、もちチャンネルです。今回はですね、そうです、ついにスタートです、ただ呼び理系チャンネルということで、そうです、ただ呼びの理系チャンネルがスタートいたしました。チャンネル自体はもう開設されておりまして、授業動画はまず数学からですね始まります。6月8日から数学の授業を配信されます。で、講師は長島先生ですね。寸大の人気講師でいらっしゃいます。ちょ、まあネット上の情報で見てみましょうかね。寸大予備学校数学科講師で長島剛先生ですね。ただ予備ではですね和服で授業します。和服の数学講師ってすげえなって思いますね。で、前はね、ヨゼミにもね、いた先生で、今は寸大一本でやっている先生で、ただ予備にも、ね、賛同してくださいましてね、あ、これだったら、その教育格差をなくすっていう、長島先生の考えがあるので、それを実施できる場だって言ってましたんで、で、まあ、どんな方なのかですね、現在は2号館、8号館っていうのは、これお茶の水なんだろうね、多分ね、私は寸大横館ですけど、横浜港、千葉港に出向。なんか一番いいやつじゃんね。ヨゼミさ、自分の感覚ですよ。ヨゼミって言ったら、なんか代々木港、横浜港、津田沼港に行ってますみたいなさ。なんかすごいスーパー講師みたいなね。吉野先生がそうでしたよね。そう、だから自分もその、高校千葉で津田沼港行ってたし、で、横浜出身ですから、だからそういう風に、そう、ヨゼミに入って、横浜港、津田沼港、ね、代々木港、今本部港って言いますけど、そこでやるんだって思ってたら、ね、もう横浜港も津田沼港もないけど。はい。長島先生は寸大予備学校。そうそう、寸大予備校じゃなくて、寸大予備学校ですからね。で、千葉校で1年浪人してんの？関西の人なのに？へぇ。あ、そう、明日は長島先生との対談動画も出しますので。京都大学工学部航空工学科卒業。あ、もう今はないって言ってましたね。で、京都大学大学院工学研究科修士課程修了。学位は修士工学。日本機械学会で論文が表彰された。へぇ。元航空整備士。すごい学歴ですね。これ、なんだっけ、航空工学科っていうの今はないらしいですけど、京大でいうところの医学部の下ですとか、2番手だったところですね、昔。京都大学で2番目に難しい学科。結構医学部の知り合いとかも多かったって言ってましたね。そうそう、いいですね。京大。中退じゃないですからね。で、まあいろんなこと書いてある。すげえいっぱい書いてる。やっぱり人気講師はすげえな。読み切れないや。僕もね、あのね、河合のこういうやつね、すごいいいこといっぱい書かれてたんですけどね、消されましたね。そう、僕のこと嫌いな人がね、いいことすごい書かれてたのに消された。こういうやつ、そう、 TWICE のねファンだとかいろんなの書いてあったんですよ。基本のまとめと総括、数学的背景、発展的話題、問題の方針、回答要点、整理の順にやると、基礎に重点を置いた授業といったイメージ。他の人気講師ほど鮮やかな回答はしないと。他の講師が比べられてるけど読めないなんていう名前か。自然な発想で誰でも真似しやすい回答。へえ、すげえいっぱいある。こんにちはと言いながら入室し、マグネット付きの紐で黒板を4分割してから授業を始める。あった、なんかマグネットと紐置いてあった。それがただ呼びのスタジオに。そういうことか。まあ、ただ呼びの黒板の大きさだったら多分4分割はしないね、2分割かな。色彫刻使ってカラフル。板書は大量かつスピードも、へえ、早い。で、なんか板書のスピードのやつが他の寸大の先生と比べられてる。で、電子黒板も使いますから面白いです。電子黒板指で板書するしさ、ペン使わないでやるし、なんかね、すごい字めっちゃ綺麗やっぱね。少々くどいくらい数式の変形や解法に至る発想などを日本語で書く。実際これは復習の時に非常に役立つと。し曰く、日本語で説明できないならそれは分かっていないと言える。お、なんかヨゼミの英語の富田先生みたいね。そうそう、和訳して理解できてないんだったらそれは英文を理解できてないことだっていうのと似てる。すげえな、めちゃめちゃいっぱい書いてあるやん。どんだけ
あの生徒の面倒見がいいとかプラスのことをなんか星でレベルをつけてくれるとか担当授業めっちゃやってるやん。何これ通期の超忙しくない？あ、そっか、でも今開校されてないから寸大自体。そっか、だから映像でちょっとやるぐらいだもんね今ね。人物丁寧な授業で人気沸騰中、数学講師の若手ではあると言ってもアラフォーなので一般企業の中間かベテランかぐらい、予備校講師の高齢化若手不足の一旦が垣間見える。また感じれた、閉じた。タブレット片手に授業、へえ、そうなんだ。当心に白あり寸大に流し回りって書いてある。そうなんだ。夏期講習は以前からコンスタントに締め切りを出していたが、2016年からはさらに人気が上がり毎年締め切り講座を出している。おお、すごい。年によっては複数講座で締め切りを出すと。主に京大、東工大、難関国立大コースを担当。2019年ごとからは京大文系コースもやってると。寸大の小栗旬だって。関西弁で親しみやすい。一人称が長島。あ、な、自分長島っていうのかな。擬音があって、プチュッチュッチュなのがある。ページをめくることをペロペロめくるとおっしゃる。そうなの。小栗旬と勝地涼の中間の顔立ち。誰それ。市の笑顔の虜となる女子生徒も少なくない。ただし既婚者ではちゃんと指輪をしており、お子さんもいる模様。過去にはこの指輪にショックを受けた熱狂的な女子もいた。なるね。数学科には少ない京大出身。あ、少ないんだ。京大コースでは京大の入試や特色について詳しくやってもらえると。横浜校では京都大学への道という特別授業の数学を担当。うーん、京大の先輩でもある秋元なんとか氏には変態呼ばれされている。あ、整備士の話も書いてありますね。整備士はミスした瞬間に首が飛ぶとか。へえ。論文、あ、これか。日本機械学会77期の部門一般表彰、優秀講演論文を受賞している。題目は折りたたみ可能な円筒および円錐の創生。ちなみにこの時の共著者は折り紙工学で知られる野島なんとか先生。黒板が汚れているのを嫌っており、消し残りがあると授業中に息が上がるほど全力で消す。黒板に残されたチョークの跡を見て、満天の星空やね。なんじゃそりゃ。面白いな。アクセサリー、クロックスを履いて授業。へえ。基本的に横行、授業態度の悪い生徒を見つけると、なることはしないものは次第に不満をこぼす。2018年、とうとうツイッター始めるの。文科省の指導要領を気に入っておらずとか、すごいいっぱい書いてある。めちゃめちゃたくさんあるやん。すげえな、これは面白いキャラですね。いや、キャラは面白いですよ。あの、どんなんかちょっとじゃあ見せましょうか。その授業の模様をちょっと見せたいと思います。はい、どうぞ。はい、こんにちは。必須事項まとめ 1A は48。今回は06番目になります。単元の終わりになるんで、これが終わったら次は 2B に行くかもしれないよ。はい、まあ構成見てみよう。え、数と式、まあ6個あるうちのこれやね。ちょっとね、今回ややこしいよ。絶対値含む方程式、不等式やけどね。まあ問題見てみよう。はい、1234個ね、書いたよ。この3と4がね、まあ答え出すだけだったら簡単やねんけど、これをね、確実にね、説明するっていうのは少し難しくなります。まあなので、あんまりそれが書いてある本とかもないかもしれないな。なのでよくわからないままとりあえず、答え合わすっていう人も多いのかもしれないです。じゃあまあそれは3、4はまた後でやるとして、1と2から行こう。でね、1と2はね、前回の動画あったけどね、それはね、絶対値が2個あるやつね、2組。うん、それはね、場合分けをするっていうね、ことやったけどね、今回はね、こういうね、タイプはね、場合分けいらない、ね、そうじゃなくてね、絶対値の定義というのを使えばね、分かるよ。絶対値は原点からの距離っていうね、そういう定義やったやんね、うん、でそれはね、1番でね、そのね、式をね、説明してみるとね、もうね、場合分けなくてね、いけることが分かるよ。すごいよね、こんな感じで。和服の数学やる人ってなんかほとんどいなくないですか。今もうただよび理系チャンネルの方にはね、上がっておりますので、ぜひね、見てもらえばと思います。いや、楽しみですね、どんな感じになっていくのか。はい、こんな感じで増やしていきますので、先生ですね、ただよび理系チャンネルもチャンネル登録よろしくお願いいたします。またね、あの、僕とほら、吉野先生アイドルと対談したやつあるじゃないですか。ああいう感じで、長島先生もアイドルと対談するらしいです。どんなになってんのか見てないです。まあなんか見てない方が上がった時に面白いかなと思って、ね、まだ見てないんですけど。そして、うちのチャンネルでも長島先生との対談動画を渡しますので、ぜひそちらも楽しみにしていてください。はい、京都大学ということで。まあそうですね。まあうちのチャンネルね、学歴大好き人間たちが見てますので、まあ、まず最初にね、マウント取っとかないといけないですから。京都大学の航空航空工学科というところに入ってます。めっちゃ高いところですよね。まあ、受験の時も医学部の生徒と一緒にやってました。
お、そうなんですね。で、まだまだ盛り上げていきますので、ただよりですね、ぜひ期待しててください。はい、ご視聴ありがとうございました。Thank you for watching. Make sure to give me a thumbs up and subscribe to my channel. See you next time. Take care.